んだもんは公園で絵を描いていたのだ。今日は最高傑作を描くのだと意気込んで絵の具をたっぷり使ってカラフルな絵を仕上げていた。ところが突然くしゃみが出そうに。あれれ、なんだかムズムズするのだと F で思ったままくしゃみを我慢しようとするずんだもん。でも我慢できずにハックション。その瞬間 F でが手から飛んでずんだもんのキャンバスに大きくバシャーンとぶつかった。せっかく描いた絵が絵の具でぐちゃぐちゃに。わあ、作品が真っ白になったのだと大慌て。友達は大笑いしてずんだもん、アーティストっぽい技だねと冗談を言う。次はくしゃみ前に筆を置くのだと悔しがるずんだもんだったけど、仕方なく真っ白なキャンバスに新しい絵を描き始めたの